方 GGS か4個に増やしますね。あらあらあら、みんな旗持ってますよ。ファームどんじゃないですか、これこれは始まりそうですよね。3人集まってますもんね、向こうね。さあクリスタートレント、うん、ガン引きですね。お互い奪い合ってるような形でしょうか。さあこちら側も引いてるが、んー、ちょっとビビアン側苦しいんじゃないですか。怪しいですねこれ。ビビ回し間に合うかこれ。あー、持ってかれてる、持ってかれてしまっている。ここ取ったのはライム、いやグランプジョーですね。グランプジョーがしっかり獲得しています。んー、おっとこんな序盤からキル合戦生まれるのか。んー、しかしレベル足りないですよね。さあ3分です。さあ CP 合戦始まるんじゃないですか。クリスタルトレンとお互い意識してると思います、ね。しっかりフレアロータリーで警戒している。おっと 4V3 の形、後ろからビビクリも来てるが足止め入っている。さあどうだ、タツキがライリズに張り付かれるか。ロケットに使ってるのはビビマシ、タツキ張り付かれている。じゃあここがファーストブラッドだ。2人つかれますね。ダブルキル、ちょっとグループこれは体勢が悪かったとは思うんですが、さあここは武器トレントも奪っていくような形です。ちょっと苦しいですね、ジャンプの差が。いやこれは GG 抜いてるセカンド、かなり大きなポイントを得ましたね。さあ泣いて終わっても最終戦、ここからの挽回期待できるが、いやビビロイヤ選手マウント取ってますね。常にもう無視で殴り続けている。さあ耐えています。これはどうだ、ブーツが湧いていませんでしたね、はい、ブーツ湧いていればこれはそうですね、もしかしたらというシーンでしたね。さあここしっかり管理していました、ビビロイヤ。さあ5分経過、流域食感が出現しました。現在お金差は1系ほどと。おっと、おっ、あとこれはロケットリーパーあるか。ロケットリーパーないが、ちょっと戦う術がなかったという。今もしかしたらうまくやれば殺せた感じはありますけどね。おっと、グループアップしてるぞ。さあどうだ、これは完全に捕まった。さあ CC チェイン、なんとか1キル奪っていく。ここでビビアンも1キル獲得です。さあ5分30秒さあグラップ上なんとか。ただこの時間帯レザーはチャンスあると思うんですけどね。 2V1 しっかり耐えてますね、はい、むしろうまくやれば多分キネティック倒せるまであるんじゃないかなとは思いますが、まあその周りのね援護してグランプ上、さっきのワンキルが効きましたね、ビビアンがこれ取り返したんじゃないですか。そうですね、やっぱり重量引かせたっていうのもでかいですよね、はいはい、それオメガ選手は多分ウルトキルのを待ってからウルトっていう感じですね。なるほど、はい。さあトップに2人集まっているのを見てボトムに圧力をかけていきたいところですが、うん、バレているようです。あ、カメラ置いてある。忘却は眠っているのは回しのみ。さあどうだ、窓の扉は開いていないが、いやしかしおっとタツキが南と1-on-1。さあここはビークイドフォロー、ブースで下がります。さあゴーストリングも湧こうとしております。お互いちょっと慎重ですね。今どっちかが強気でいけばどう地下キル取ってたかもなっていうシーンでしたが、まあお互いリスク取らなかった形ですよね。そうですね。さあジュールもかなり火力高くなってきています。ビッグレッドボタン楽しみですね。ガントレットイン、さあスーパーセルが引っかかってる。ビッグレッドボタン止まった、ここが亀裂。さあビビクイズは完全包囲網、ブーツで夏が下がる、落としきれない。アクロディーテが先に落ちる、食われた、食われたぞ。ここは落とされる、リッキーラブ。ビビクイズ選手よく行きましたね今のシーン。出られなかったんですけど、サイドステップで小刻みに粘って、そうですね、常に正面向いてたかぐらいの勢いでしたよね、はい、ジュールは正面向くとね硬くなるんですね。一瞬ちょっとゲーム音なくなってしまいましたね、すいません失礼しました、失礼いたしました。さあここゴーストウィング、スティールは狙えない。いやウッドイン仕掛ける、ガードの扉ちょっともったいないんじゃないか。あどうだ、ビーバシー落とせるか、落とした。ワンキルはしっかりっていうところですね。さあこの電撃作戦ですが、いや体力男を見せるか、ビロイヤル、やっとオメガの方にはいかない。さあここはグループアップ戦、さあライリズ落として2キル獲得、手痛いミス。GG に対してちょっと緊張してるか、もったいないプレーでしたね今の。うん、そうですね、1キル無理に狙う場面だったかっていうのは難しいところ。バックカウンター、タツキが本当に落とされる。いやお互い強気なプレー、おーっと逃げる感じ、スタンが入りましたか、中のスタンが入りましたよね多分ね、はい、いやここは確かしっかり逃げるが勝ちで解除してたんですけどね、はい、まあ、今はねまだそんなに致命傷というわけではないんですけれども、いやこの後のね集団戦でもう一気に試合変わる可能性ありますよ、ね、例えばライダーのウルトインだったり、おーライダーのウルトイン、
さあここクルシブル、ナツが逃げている。だガントレットがあるんですよね。開始のウルトが、まだ残しているような形です、ね、レーザーがまあトップから今離れられないので。さあソーラストーム、いいダメージ。さあこれはゴースリングちょっとやりづらくなったか、レーザーが来ますよ。おっと窓の扉ないの分かっています。届かないですね。届かない、ギリギリ。わあ逆逆カウンターか。いやただガントレットまだあるのでこれ行くんじゃないですか。行きますね。行きました。レーザーホットに出た。かなりのダメージ。ライリーが掴んだ。助けを食べていない。引っかかった。食べていない。さあそしてオメガもここは後方回見切る。素晴らしいカウンターエンゲージ。まあ、レーザーが寄りましたからね。ちょっと GG のタイムセカンドオーバーステイというか1回目のライドアウトで結構切りましたからね。いややっぱりこうもう激しい戦いに行くか行かないかの判断のスピード、はい、ちょっとお互い追いついてきてないのかもしれない、はい、さあここはミッドタレットを放っていって、いや返しましたね。そうですね、 GG のタイムセカンドちょっともったいないですね。いやーここね、まあ、グランプジョン食うのがね、はい、残念ながらガントリーと引っかかってしまった。そうですね、ていうかもうアーダンのガントリーがちょっと厳しすぎましたね。さあここグランプジョンやってるのは当然分かっています。窓の扉も警戒したい。さあもう悪意の祭壇猛脚で下がらせて、おっと集団戦アフロリーデがローヘルスになっている。今回ガントレットがないですね。ちょっとビビアンきついと思いますね。セレスが形を作っていかないと、まあ、なのでビビアン側としては多分ゴーストウィング止めれば OK っていう状況ではあります。しかしこのやり取りの間に、ね、ミニオンがビビアン側のミニオンがそうですね、連状況が割といいですね。ビビアン側の方がなので GG セカンドちょっとやっぱ攻めあぐねてる印象を感じますね。そうですね、はい、なので全員行かないといけないので、なのでこれでまたガントレット30秒なのでビビアン側としてはいい展開にはなってきています。いやかなりね常駐は押されていたビビアンですけれども、はい、いやうまくここは持ち出している。おっと逆に始める。大丈夫でしょうか、どうなんだろうな。これはベイトなのかそれとも本ちゃんなのか分からない、お互い分からない。ここは押す判断するのか GD のタイムセカンド、いや悩んでいる。さあどうだ、どうするんだ。ガントレットがまだないですよね。4秒なんですよね。ガントレットがない。さあグランプジョンしっかり取ったの6面。さあビッグレッドボタン、これはほとんど当たっていない。 A 対フラッツ決まっている南、この間にガントレットインチャー。さあそして食べているが落としきれなそうだ。さあここはまずビッグレッド落ちる、レザーを落ちた。しかし、はい、リッキーラムだ、リッキーラムが飛んでいる。窓の扉にしっかり乗っかっているぞ。いや今のもう GG2 点セカンドオメガ選手が一番火力今出せるんですよ。そのオメガ選手がトップにいて戦えないんですけども、さあどうするでしょうか。いや息を飲む展開ですね。かなりね GG2 点セカンドも勝ちを急いでいるような印象がありますよね、はいはい、いやなんとかね早めに蹴りをつけたいっていう形はあるんでしょうが、まあ、かなりねお互いオブジェクトに対していろいろと注目しているような形でしょうか、はい。さあ現在お金差はもうほぼない状況ですからね、わからない形になってきていますが、さあこれはどうだ、ちょっと気づかないか間に合わないか。ブラッククロー回復トップ3人で一気に押してるんですよね。さあこれでリコールしてとりあえずタレット1本確保しっかり。さあこのクロー1匹でどこまで攻めれるかといったところですが、この結果は勝ちに終わっている。さあこのブラッククローを生かして、まあ、このセレスのゾーニングというところですがね、はい、ちょっと、まあ、後ろから来ることも、まあ、ここで5人見えました。なのでウィックか、これはフリーブラッククローになりそうですけど、1本折れるかどうかといったところですね。折れないような気がしますね。さあここどうだ、トップはなんとか降りたい。トップ行きたいが、トップ多分集まってきてこれは集団戦になる流れじゃないですかね。なるか、あクロリーテ、いや、ブーツイン、ブーツインからガントレット、ガントレット。さあここが苦しめる。こうなったらタレットを折って引きたいですね、ビビアン側は。さあどうだ、折り切った後集団戦起こらなければいいが、さあかなりのいいダメージ入っている。アルティメットタスクに入っている。ライストに飛んでいる。マッシュ止め入っている。ビッグレッドボタン、みんな耐えている。バルキリーお互いウルトイン、これがあってオメガ選手飛び込めば多分今おっとこれはトリプルかクアドラ見えてたと思うんですけども、今ちょっともったいないですね。ジジニュータイプセカンド当てて引くだけでも全然 OK っていう。そうですね、誰か、はい、そのキャリー、まあ、強力なね南かオメガに一発殴るだけでも仕事終了まである、はい、そうですね。あとバックショットボランドがねやはり強力ですから、はい、この強力なスローでうまくキャッチできるか、お窓の扉ウルトインもうノーモーションで今行きましたね。ボートレット忘却眠ってなびまし。さあ逃げガントレット、そうですね、これはまあ見て
だが体力差はあるのでゴースイング触るのかというところですけれども、さあどうでしょう。どうですかね、お互い大技を切っているので。さあここはやってることが分かりました。ただサムエルエナジーちょっと少ないですね。あとオメガ選手さっきまで強気に来たんですけど、ビルドがそこまで入っていないんですよね。そうですね、はい、まだ2つ目の、ね、武器完成しない。ボンソーですよね。ちょっと厳しいですね。まだボンソーができないとケンリックは、はい、なのでジュールのビッグレッドボタンとかで結構形を作ってからじゃないと厳しい集団戦になりそうな印象があります。なるほど。さあお互いゴーストウィングをね、まあ、中心としたエリアでの戦いになるか、その間にねどっかレーンを押してもいいですね。トップに多分レザーが見えてるのでこれは触る判断ですね。なる判断、もうこれはスティールを狙っていくか、それともセレス。いいダメージ入っている。エースアイ防却はフォロー、逃げるが勝ち。しかしこれはビームアシは食らってしまったが、ゴーストウィングを獲得したのはジュージーニューダイセカンド。ダイセよく取りましたね。結構削られてたんですけどね、うん、そうですね。まあでもキル数的にねまだまだリードを取っているかなっていう状況ですが、オブジェクト差はね押されてしまっている状況ですから、はい、GG に打てばセガとキーピアもうほとんど勝ちではないって考えた方がいいと思います。さあ現在ブラックロン湧いている状況です。さあここから試合の展開動いていくことがあるのでしょうか。現在時間は20分です。さあ一瞬でブラックロー獲得していくのは GG ニュータイムセカンド。ここまで南選手目立っていないんですけど、もう3個はフロストミスクロックは書いてるんですよね。サツキ選手がスペルファイアフロストバーンなので、ちょっとミッドのビルド差見えてきますね。そうですね、ハルシオンチャージだけにするというところで、はい、まあ、武器という面でちょっと差が出てますね。なので南選手結構ここが怖いですよ。そうですね、回転が非常に速いので。さあ一発、さあこれでタレットでの、まあ、これがいわゆる漂流マウント、漂流を使ったマウント状態というところで、さあミドルのセカンドタイトしっかり破壊していきます。ガントレットの切るタイミングがちょっと難しいですね。難しいですね。ここはもう切っても守りに入った方がいいとは思うんですが、さあどうする。さあここは守りガントレット攻撃はしっかり回避、そうですね、まあこれで OK かなと。ビッグレットボタンですが、結構出ますね。かなりのダメージをもらったが、なんとか耐えましたね。さあこれはサードタイトはギリギリ守りました。そうですね、まあ切らなかった、守れなかったと思いますね。しっかります、はい。さあまあ、ゴーストウィング湧いたタイミングですね。ここからどう動くか、うん、オブジェクト中心の戦い、まあ、今のところ、ね、激しい動きが多かったので、今回消極的な、ね、お互いになっていますけれども、はい、さあどうするんでしょうか。ブラッククローがまだ湧いていない状況。さあ現在22分が経過しております。お金差は GG ニュータイムセカンドリードしていますけど、はい、この時間帯の、まあ、3K 差ほとんどないと言ってもいいですね。そうですね、まあ、まずはレーン状況をお互いを良くしてですね、今は GG ニュータイプセカンド側の方がちょっといいので、ビビアン側はちょっとバラ散らないといけないような感じか、もしかしか一気に仕掛けるのちょっと弱いんですよね、ビビアン側。なのでお見合いちょっと続くか、レーン処理いったタイミングが分かればどっちかが触り始めると思いますね。さあ触り始めました。はどうだ。さあサムエルがいい形で、いい形で、さあかなりの圧力、ガントレット吐かされましたね。ガントレットを吐かざるを得ないまで状況は苦しくなってしまった。ガントレットは残っているので、さあクロックワークもありますからね。防却枠が非常に速い。ここはタツキ、さあソラストーム、さあ南かなりダメージ。ガントレットこれは2つで終わってしまう、さあここはお互い慎重になっています。Gセカンド側は今ちょっとよしと思ってるんじゃないですかね。レーン状況もいいので、これは多分ウイングいくんじゃないですか。なるほど、これはもうそうですね、やってもおかしくない。ビビアン側はちょっとタツキ選手が存在感出さないと厳しいですね、この試合。さあお互いのねミドルレーン、これのね存在感が大事になってきます。ただね、さあ5人固まっている。南選手ビッグレッドボタン、お休みビーム完璧に決めていく。さあそしてアフロディータもスタイル、いやこれ決まるか試合。ここさあどうだ、窓の扉、しかし合わせられない、合わせる隙がない。今オメガ選手行ってればもう決まってたかもしれないですね。さあこれはゴーストウィングに委ねる形になります。ゴーストウィングはねエンドイットはさすがに行かないんですけども、ちょっとその後数分間戦えない状況を強いられるので、そうですね、そうですね、強気に行かれてしまいます。いや試合をまた遅延してしまうような形、はい、最終戦が非常にね長い戦いになるかと。リスポーン時間20秒結構長いので行くんじゃないですかね、このままブラッククローまで行きますかね。なのでこのブラッククロー耐えられるかどうか、ブラッククロー通るかというところですけれども、さあ24分半という状況です。さあビビアンはね現在
まあ、2人やられてしまった状況ですから、はい、もうこれはブラックロー行く術はなしという状況です。まあ、トップボットビビアン幸いにして悪くはないので、いやしかしこれどうだ、ミッド1本でいいと思います、ビビアン側。なのでこのミッドの争 い, いやこれはもうゴーストウィングまだ半分残ってるんですよね。いやこれ集団戦しないともう、なので GG セカン GG ニュータルセカンドはこれで決めたいですね。これ大丈夫かビビアン、耐えられるのか、最後の運命を決める最後のブラッククロー戦になるのか。ライラがウルトが湧く、さあライラも湧いている。さあここで忘却回避、前に出るか、いやしかし食われた、食われたのはこれは、さあどうだ、これはアフロディーテ、さあここ再生の一部、さあここ落とされた、いやこれはどうだ、武器庫破壊されている、なんとか粘っているがダメだ、切る、いやタツキいいぞ、まだある、おタツキは粘っている、なんとかビッキーラブが処理してタツキが相手を牽制、粘る粘るのか、タツキがヘリオで作ってますね。いやしかしこれ強引に行くのか、どうだ、いやどうだ、まだアトミラだ、決まった、これは完璧な和道のトミラインからの合わせ、なんとここに来てオフライン最後中国行きの切符を手に入れたのは GG ニュータイプセカンド、おめでとうございます。いやいい試合でしたね。いやー下馬評を覆す GG ニュータイプセカンド、大きな公式戦初勝利、賞金2万ドルを獲得です。勝ちましたね GG ニュータイプセカンド。最後どうですか石山さん。いやもうめちゃめちゃいい試合でした、両チームに拍手を送りたいですね、すごい試合でした。いやこれはもうどっちが勝ってもおかしくない状況でしたけれども、最後の最後、まあ、細かいオブジェクトの部分だったりとかそういったところでうまくキャッチしきった。そうですね、3戦目でいうと GG のタイプセカンドちょっとメンタルの弱さというか焦ってる感じすごい出たんですよね。いやすごい戦いでした、はい、おすいません、スーパー実況解説のお二人ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、それでは対戦を行った両チームは前お願いします。すいません、前の方に、もうなんか白熱していたな、みんな疲れ切ってる、あ素晴らしい、いやスポーツですね、やっぱこうやって見ると。お、皆さん前に来れますでしょうか。はい、では、はい、惜しくも敗れてしまった、はい、ビビアンのリーダービビマーシーさん、今のお気持ちお願いいたします。そうですね、まあ非常に悔しいんですけども、全力を出して負けたので、しっかりここからは世界大会のために一緒に練習して日本の強さを見せたいと思います。惜しかったっすよね、惜しかったっていうかもう、いやそうですね、本当に惜しかったですね、ほんと一発あの一発決まってればみたいなところありましたよね。そうでもない、なんかもう本当最初一戦目もう結構パパパって切る取るけど、パパパって取り返したりして、そうですね、まあどっちかというとちょっと自分だ孤立してミスしちゃった部分が多かったんで、はい、まあ、一発決まってたらっていうよりかはちょっとそれでも結果論なんですよそれも結果論ですかね、それがハマったかもしれないから、もうそれはやめましょう、ね、いや本当強かったです、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。すいません、慰めてあげてくださいそんな慰め方あります、なんかそろそろ悔しいですよね、はい、すいませんもっとなんかすいません、あ大丈夫ですよ、無理しないですよ、いや自分にとっては最後の大会かもしれなかったので、えっそうなんですか、めっちゃ悔しいです。いやでもいい戦いでしたよ。いや見ててすごい面白かった、ね、よかったですよね皆さん、そう、いや
らこのレベルまで来る人たちはね、涙映っちゃう先輩の、はい、ありがとうございます。それでは勝利した GG ニュータイプセカンドの、はい、リーダー